ンギンといえば愛くるしいイメージが強いが、岩飛びペンギンはかなり気性が荒い。ペンギンの中で史上最大と言われている種は、5900万年前に生息したクミマヌで、全長250センチになる可能性がある。日本の動物園で多く飼育されている、フンボルトペンギンは、実は南アメリカの砂漠地帯の海岸に生息している。実は南極大陸に生息しているペンギンは、アデリーペンギン、ヒゲペンギン、ジェンツーペンギン、そして、コウセイペンギンの4種のみであり、実は結構少数派なのである。